どうも戦国係長のナリです。今回はお城がテーマなんですけれども、初心者におすすめの、お城でですね、ただ全国のお城っていうんじゃなくて、今回は、群馬の、お城おすすめベスト5ってことで今回は紹介していきたいと思います。でね、もう完全にね、戦国係長である私が、独断と偏見で選んだ、順位になりますので、正直ね、順位どれもコースつけがたいんですけれども、ちょっとやむを得ず、どうしてもちょっと今回は、ちょっとかなり心苦しかったんですけれども、順位をつけさせていただきました。なんていうんかな、本当にお城のことは知らないよとか、もうほとんど初心者だよとか、歴史もそんなに知らないよなんて方に向けた動画になりますので、かなり詳しい人にとってはちょっともう、いやそんなもうベタなとこ行かないでしょうみたいな風に、思われる方もいるとは思うんですが、今回はすいません、初心者向けということで、どれもみんな素敵なんですけれども、最高のお城ばっかりなんですけれども、もうあえて 5個あげるとしたらっていうことなので、ご了承ください。お願いします。でね、そもそもね、群馬県っていうのは神津家とか言われているんですけれども、なんとね、この神津家の国っていうのは今の群馬県とほぼ同じ形だったわけですよ。もともとはね、上杉家っていうところが、主語となっていて、上杉なんたらなんたらなんたらみたいな、いずれはね、それが上杉謙信になったりするんですけれども、代々上杉家が主語としている国になりますね。で、そこからいろいろこう武田氏だったりとか上杉だとか、あと南から北条だったりとか、そういったいろんなね、強力なこう戦国武将に囲まれて、どんどんこうね、勢力で移り変わっていくような、不安定というか、こう群雄割拠の、土地でもあったわけですね。でその中でも真田氏ですね、この辺なんかが、いろいろお城を何個か持ってたりだとか、領土を広げたりだとか、真田丸ですね、大河ドラマの真田丸なんかでも有名になった、お城なんか結構あるんです。今回のその5個のうちの、いくつかにも入っているかと思います。じゃあね、早速いきましょうか。では、戦国係長がおすすめする群馬のお城、第5位は、沼田城ですいきなり沼田城来ちゃいました、すいません。沼田城ですね、真田幸村の兄信行の、居城として、知られているんですけれども、幻の、ね、天守閣があったなんつって、五層建ての、天守があって、その当時からするとこう江戸のね、江戸城と、ほぼ同等レベルの高い、しっかりとした、天守が、立っていたっていうことなんですけれども、関ヶ原の戦いでもね、ご存知の通り、真田昌幸と幸村は西軍についたことで結構睨まれていたわけですね。一国一城令だとか、その後こう江戸時代になってっから、もう幕府からもう破却せよみたいなのが命じられて、しょうがないからぶっ壊しちゃったみたいなことになっていて、でしかもその跡地すらも現地行くとちょっとまだこの辺だろうぐらいにしか分かっていなくって、最近ね、本丸の東側の方から石垣なんかが見つかったりだとかしているので、少しずつこれから今、発掘段階ということで、これから謎が解けていくんではないかと、言われている注目のお城ですね。沼田城自体っていうのがそこまでね、こう遺構みたいなのは残っていないんですよ。ただね、本丸の西の方にある櫓の石垣っていうのはがっつり残っていて、その辺なんかも見どころの一つになります。で毎年11月に沼田城祭りっていうんで、武者行列とかそういうので、結構歴史のね、こう雰囲気を感じられるような、祭りなんかもやってたりとかして、せっかくね、沼田城、もし行かれるのであれば11月のその お祭りに合わせて行かれるのがいいかなというふうに思います。であとね、そのここはね、もう一つ有名な人がいて、その真田幸村じゃなくて真田信行の、奥さんが、小松姫といって、徳川四天王の本多忠勝っていう人がいるんですけど、その、娘が、嫁いだ先になるんですよ。でその人もかなりこうゲームだとかそういうので有名になっていて、すごいね、こう真田昌幸とあの関ヶ原前後のこうエピソードなんかもあったりとかして、すごい有名な人なんですよ。でその人の、いるというか眠るお墓が、近くの松鶴寺っていうところにありますので、そちらの方も、大きいこうかっこいい山門っていうんですかね、っていう門があったりとかするんで、それも見どころの一つなんで、よかったら、行ってもらえればと思います。はい、というわけでね、いきなりこう沼田城来てしまいましたね。はい、じゃあ、戦国係長がおすすめする、お城第4位
これは、殴る美女です殴る美女ですよ。つい最近ね動画出させてもらったんですけれども、いいですね。お城って感じがしてね、はい、全然この建物とかそういうのは全然残ってないんですけれども、もう堀だとかこう縄張りっていうんですよ、こう地形っていうのかな、この城の規模みたいなのが、出てるのがすごいねこう分かりやすくこうしっかり復元されていて、で笹くるわっていうと一番こう崖の方側に、あるくるわがあるんですけれども、そこへ行くとね沼田の方角がこうすごいこうよく見えて、で沼田城なんかも遠くの方に見えたりとかして、もうこのいかにねこの当時の、景色と重ね合わせて軍勢がここを通ってたのかなとか、こっちに向かって迫ってきてたのかなとか、そういったのもねこうイメージさせられるようなすごいねこう戦国時代にを感じられる、お城になっております。でねこの名栗見城の方なんですが、まあ水上町にあるんですけれども、まあそこまでねそう先ほども言った通り広くないんですよ、規模が。なのでコンパクトな感じになっているので、ねすごいこう見やすい、でこう見学時間も、すぐ、済ませられたりもできるんで、まあ、手軽にね行けるような場所になりますので、何かもうね観光のこうなんだろうなついでとかそういうのでも、ちょっとふらっと立ち寄れるような場所になってるんで、まあ近く通った例えばですね、水上温泉とかそういったところに、行く前に手前にあるんで、そこに行くついでにこう立ち寄って見てもらって、で水上温泉で、ゆっくり温泉に浸かってもらうみたいな、観光なんかもいいのかなというふうに思います。あ、そう、ちなみに月夜のインターっていうところからすぐ近くなので、本当にこう、まあ、新潟に行く途中だとか関越自動車道を通ってる途中でちょっとブラッと、途中下車みたいな感じにしてもらっても、行ける場所でもあるんで、結構行きやすいと思いますのでおすすめですね。はい、であとそうだ、ガイダンス施設っていうのもあって、でそこでこうすごい名栗見城の知識なんかもすごいこうパンフレットもらったりだとか、いろいろ詳しい情報だとか、あとはジオラマみたいなのもあったりとかして、一回名栗見城の知識をこうインプットしてから、実際見に行くみたいな見るやり方してもいいと思いますし、あと中には兜とか刀とかちょっと復元したのがレプリカが置いてありますので、それをこう被って記念撮影なんかするのもいいかもしれないですね。というわけで、まあね、名栗見城は一番もしかしたら初心者にとってはなんかこう、見学時間とか山じゃないんで歩きやすかったりとかする意味ではすごいねこう行きやすいような場所になりますね。はい、はい、それでは戦国係長がおすすめする、群馬のお城ベスト3トップ3か第3位いきます。岩櫃城です。岩櫃城来ました。岩櫃城はですね、東吾妻町っていう結構他のこうお城なんかからと離れた場所にあるんですけれども、こちらがね、真田信幸のもう大傑作の、お城になるわけですよ。もう彼が、まあ、正幸っていうのは真田幸村のお父さんですねが、真田氏に、いた頃に作った最高傑作のお城というふうに、思います。でね、ここはねめちゃくちゃ難攻不落の城なんですけれども、結局ね、戦わずして役割を終えるような、ことになってしまいます。なのでね、もっとねこう活躍したっていうか戦いが行われての、廃城とかだったらちょっとね良かったかなというふうには思うんですけれども、何がねすごいってね、この守りがすごいんですよ。もういろんな施設っていうか、もうこの真田正幸のこう真田の築城技術っていうのがもう詰め込まれてる、お城で、もうまあ横堀だとか縦堀だとかがぐわーって、まあ、特にね本丸の前のところにある縦堀なんかはもうずーっと下の方までこう続いていて、もうこれ本当に人が作ったのかよみたいな、そんな風にも思わせるぐらいの迫力だったんで、これはすごいですよ。ぜひね見ていただきたいと思います。でね、あとその本丸のところからもう広がってる景色を見ながら、で目の前に大きい山あるんですよ。そこに向かって山彦みたいなね、そういうのも、ありかなというふうに思います。結構行ったと動画出してる通りでね、行った時もヤッホヤッホやってましたからね他の登山じゃない、途上してた、お客さんっていうかなの子供も同じようにヤッホーなんて言ってたんで、やっぱねあそこはね叫びがいがある場所になってますんでね、よかったらヤッホーも言ってください
それでね、それからあともう一個ああの名所のお城の中にあるんですけれども、千柳院っていうところがあって、まあ、あの御殿みたいな感じですね。それがあの武田の二代目の武田勝頼をこう呼び寄せ迎えてそこで守るみたいな、そういったこう構造構想があって作った、建物になるんですけれども、まあ、そこは今もう後になっているんですが、でもそこが、面白いのが、そのお城の、まあ、メインの部分からこう裏側の方にあるんですよ。ちょっと離れたところにあって、もうあたかもその敵攻めてる側からすると見えない位置にその、館があるので、もういかにこう武田のその主君を守るみたいな、真田昌幸のその何て言うんですかね、守ろうとしているっていう意図も伺えるような、位置にあるんですよね、それが。はい、なのでその真田昌幸のこの決意の感じっていうのもすごいね、ものすごい感じられるんで、それも素晴らしいなと思いますね。でね、あともう一つ、クマに注意してください。結構至るところにクマ注意、クマ注意なんて書いてあるんで、なんか音楽鳴らしたりだとか鈴持ったりだとか、そういったので、クマ対策をしてもらって、あとはね、登山になります、ほとんど。なので靴とかしっかりとした、そうですね、スニーカーみたいなの履いたりだとか、服装なんかも気をつけてもらえると、まあ怪我もなく安全に回れるかなと思いますので、はい、ぜひお越しください。はい、でね、第2位に行く前にちょっと一回番外編として、このね、前橋じゃない群馬の、有名な武将っていろいろいるんですけれども、その中の一人で上泉信綱って人がいるんですよ。この人が、城主をやってた上泉城ってところが前橋市にあるんですけど、これはね、上泉信綱はすごいんですよ。この人が生誕の地と言われているのが前橋市の上泉町ってところなんですよ。でこの人の生誕500年記念碑っていうのが町の、公民館にありまして、これがね、なんて言ってもこの人が新影流の祖と言われている人なんですよ。で柳生一族の、まあ、師匠みたいな人なんですよね。でこのすごい強い人で、もう伝説の剣豪というか日本一の剣豪とかそういうレベルの人なんですよ。まあ旅をしてるわけですね、いろいろ旅をしていて、である時にその柳生宗悦って人に出会うわけですね。この柳生宗悦って人がこのおとんでもないやつがいるんだぞみたいなんで行ったら信綱がいるわけですね。ああなんか強そうだなっつって、ちょっと一本やりましょうよみたいな話になって、でその師匠の方、信綱の方はうんよかろう、ただ弟子行けみたいな感じで弟子をやらせるわけですよ。舐めやがってみたいな、やっちゃおっかなみたいなんで弟子と戦うんですけど、ペペペペンってやられちゃうわけですよ。でこれ一説には別の弟子だったりとか本人が戦ったみたいなやっていういろんなこう説があるんですけども、いずれにしてもそこでもう完敗、もうあっけなく完膚なきまでやられるわけですね。でそこで感動してもう先生弟子にさせてくださいみたいな感じで弟子になって、ちょっとこういろいろね自分の村に呼び寄せて指導を受けるわけですね。でその中で信綱がこいつできんなみたいになって、ちょっとお前新影流のなんだこうまだ未だに誰も得得していない、技があって無刀取りっていうのがあるんだ、それをお前極めてみろみたいなこと言われるわけですね。じゃあ俺は京都にまた旅に出るからみたいなんでまた京都の方行っちゃうわけですよ、師匠信綱は。でその宗義はここでこうひたすら練習するわけですね、無刀取りっていうのを極めるためにいろいろ修行していって、んで、しばらくしてからまたずっと経ってから、信綱が来るわけですね。どうだっつって、極めたかっつって、で信義がこれ極めました師匠って言って、無刀取りっていうのを披露するわけですね。さあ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 うわっさあさあうわっつって、どうでしょうかっつって、うんすごいっていうことで、そこで認められて新影流の、まあ、免許みたいな感じで、与えられるわけですね、認められるわけですねっていうエピソードがあるような、人なんですよでそんな人がいたっていうのが、上泉城になります。でね、まあ、それが今ちょうど今年じゃなくて去年の2019年に、まあそう上泉、信綱の、お祭りってことで、まあ新影流のこの
披露が型の披露みたいなのがあったりとか、まあ、ボランティアの方による、この上泉城のこう案内みたいな、そういったのをやってたりっていうのは、見ました。はい、やってますね。やってましたね。はい、はい、というわけで、また戻りましょう。戦国係長が、おすすめする群馬のお城第2位ですね。第2位は箕輪城です。すいません、マジすいません。箕輪城ね、1位ともね、ほんと超迷ったんですよ。もうどっちも1位にしたかったんですけど、ベスト5って言っときながらいきなり同率1位2つあったらちょっとあれじゃないですか。ほんと申し訳ないんですけど、箕輪城ほんとすいません、2位になっちゃいました。はい、2位にしちゃいました。はい、高崎市の、お城になりますね。はい、ここはもう長野成政の、城として有名で、あの武田信玄の攻撃をめちゃくちゃこう退けたってことで、有名なんですよ。でその後は、徳川四天王の一人井伊直政が入って改修されて、今のこう間取りじゃない、縄張りになったと、いうことになってるんですけれども、まあこの城がねすごいんですよ。今ね、いまだにね、今こう再開発中で、もう高崎市自体がこう箕輪城っていうのを盛り上げようってことで、どんどんねこう復興したりだとか、あとは、なんだ、お城マップみたいなの作ったり、地元のねこういったものあるんですよみたいなマップ作ったりだとかっていうのが、進められたりとかしていて、で今だとね本丸の西側小口のなんか門なんかも今高麗門を再建してたりだとか、もう何年か前には、角馬出しのところにある矢倉門が、復元されたりだとか、どんどんねこう開発が進んでいる、開発復元が進んでいるお城になるんですよ。でね、毎年10月になると、箕輪城祭りって言って武者行列やったりだとか、模擬演舞っていうんですかね、やったりだとかで盛り上がってまして、今年じゃなくて去年の、19年の、10月については、僕も参加させてもらいまして、めちゃくちゃね歩いて楽しかったんで、毎年参加はするつもりです。はい、でね、あとはねこう大堀切もすごくって、本丸のちょっと前にあるんですけれども、そこがね幅がね30から40メートルぐらいあって、めちゃくちゃでかいやつなんですよ。でこれを人が作ったのかって思うとね感動ですよ。でね、あとはこう石垣もすごくって、三の丸のところにある石垣なんかはもう4メートルを超える石垣で、どうやらなんか近くにある川の方から持ってきたと言われている、んですよ。でね、もう素晴らしいっていうことなんですよね。であとこう角馬出し、先ほど言ったような角馬出しのところに向かってこう歩いていくんですけれども、もうねどこから見ても角馬出しから狙われる位置に自分がいるっていうのが分かるわけですよ。だからもう鉄砲だろうが弓だろうが何だろうかで何かしらでもう自分は討ち死にしてるってわけですよね。その辺もねこう敵の守る側攻める側っていう意味で、考えながら、登場するっていうのも面白いと思いますし、あとですね、一番こう本丸の奥に御前廓っていうのがあって、そこに井戸があるんですよ。その辺はね、長野市の頃に最後滅ぼされるわけなんですが、その時にねすごいね最後女性たちが井戸に身を投げただとか、そういった逸話があるような場所になるんですよね。なのでね、その辺を行くことによってね、またその歴史を感じたりだとか、まあ、戦国の、まあ、厳しさだったり悲しさだったり、そういうのも感じられる場所なのかなというふうにも思いますね。はあ、なのでね、はい、本当に1位にしたいぐらいなんですけれども、ちょっとね、はい、もう素晴らしいお城ですよ。もっとねいろいろ、復元もしてほしいですし、もっと僕自身もねまだまだ見てない場所も山ほどあると思うんで、これからもね地元で近いんでどんどん行きたいと思います。はい、さあというわけでね、戦国係長がおすすめする群馬のお城第1位です。第1位は太田金山城ですね。新田金山城とも呼ばれている、まあ、金山城っていうお城ですね。これはねすごかったですね。まあ何回か行っているんですが、もう未だにね初めて行った時のあの感動っていうんですかね、この圧倒される感じはねやっぱりどこにもないぐらい、感動しました、あそこは。はい、金山城っていうのはもう山自体そのものがもうお城になって、山城になっていて、でもうね戦なんかではもう10回以上も、上杉だったり武田だったり北条だったり攻められても落ちなかったお城なんですよ。
まあそういうのもすごいですし、まあ最初の頃から徐々に拡張されていって、もう山全体が一つのお城になるっていうぐらいまで広げた、お城になりますね。もうこれこそがザ・山城みたいな感じになるすごいお城ですね。駐車場に着くじゃないですか。で、着く場所が西の城って言って、まあ、結構西の方の本当に先端の方の、場所になるわけなんですよ。で、そこがスタートになって本丸の方に行くわけなんですけれども、その金山城の山の尾根筋をこう通って本丸の方に近づいていくんですよ。なんでその進む尾根筋ごとには堀切りっていうこう防御施設があるんですよ、ところどころに。でしかも途中でこう道が狭くなったり、こう分かれたり、あと行き止まりがあったりとか、どんどんこう自分がね、足軽っていうんですかね、いわゆる足軽みたいになって、なんかこう城を攻めてるみたいな、攻撃側になって先に進んでるような感覚があって、すごいねこう時代も、タイムスリップしたような感じですごい面白くって、でやっとねこう大手小口っていう、まあ、本丸のちょっと手前ぐらいまでずっと来た時はもうすごいですよ。もうね、石垣の迫力はもうとんでもないですよ。動画出てるんでよかったら見てください。ぜひ見てください。はい、すっごいですよ。もうなんていうんですかね、遺跡は遺跡なんですけど、なんかこうマチュピチュとか、ああいうなんかもう世界遺産みたいな感じの石垣のこの都市、城郭都市、石の都市みたいな感じがものすごくって、いやー、あれはね感動しますよ。本当に行ってみてください。絶対見てください。すごいんで、はい。でしかも頂上には中島飛行機の、中島さんの創業者の、銅像があったりとか、まあ、結構ね、で本丸の先には新田神社っていうところもあったりして、まあね、はい、本当おすすめのお城ですね。うん、で、あ、そうだな、一個忘れないでほしいのが、自分も前忘れちゃったんですけど、本丸の裏の方に旧石垣っていうのがあるんで、それもぜひ見てもらいたいですね。その他のところっていうのはある程度こう発掘されたものを復元をしたような、形になっているので、やっぱりその当時のものっていうのはなかなか見られないので、ちょっとその裏手の方は忘れずに行ってもらえればと思います。はい、ちょっとね、あとこう山お城なので、ちょっとね疲れちゃうかもしれないんで、ある程度ねこうしっかり睡眠をとって体力をマックスにした状態で行ってもらって、でスニーカーとか履いてもらって、歩きやすい動きやすい格好で行ってもらえればと思います。で、おまけにですね、この赤城じゃない、金山城の下の方には子供の国、太田子供の国っていう子供の遊べる公園があるんですよ。結構大きめのね、遊園地ほどじゃないんですけど、もうぽいのがあるんですよ。なのでもし家族で来られた場合は、まあある程度こう金山城で遊んでもらう、見学してもらって、でその後に子供を連れて一緒に遊びに行くなんていうのは、いいかもしれないと、いうことですね。お子さんもね喜んでついてきてくれるんじゃないでしょうか。でちなみにね、2019年はですね550年記念ってことで、そのイベントがありまして、ちょっとその辺はね毎年あるかどうかちょっとわからないんですけれども、まあ今回はちょっとその時は行けなかったんですけれども、なんか鉄砲隊が来て、バンバンやったりだとか、そういったイベントがあったようですね。さあというわけでね、改めてもう一度、こちらが、ベスト5になります。まあどれもね本当に甲乙つけがたい、順位になっているんですけれども、どれも魅力的なお城なんですよね。まあそれ以外にも、魅力的なお城たくさんありますので、その辺はね、まあ、他の動画も出てますし、コメント欄でねこんなお城が、おすすめですとか、もし群馬県、おすすめあればコメントしてもらえると群馬のお城が、広まってきますので、ぜひコメントの方もよろしくお願いします。はい、というわけでね、こんな感じで、こちらのこのチャンネルではですね、歴史に関する情報だったりとか、まあお城に行ったりだとか、そういった動画を配信しております。なのでね、ぜひ、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。